デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日はThermomix TM31の電源プレートを交換する方法を紹介します。まず、必要な工具を準備します。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、クリーニングクロスです。これらの工具があれば、作業をスムーズに進めることができます。最初に、Thermomixの電源を切り、プラグを抜いておきます。安全第一です。次に、底面のネジを外します。通常、これにはトルクスドライバーが必要です。ネジを外したら、底カバーを慎重に取り外します。内部のクリーニングが必要な場合は、クリーニングクロスを使ってホコリや汚れを拭き取ります。電源プレートにアクセスしたら、次に古いプレートを取り外します。この部分は少し硬くなっていることがあるので、慎重に作業してください。もしこの作業が難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。新しい電源プレートを取り付ける前に、接続部分を確認し、必要に応じて清掃を行ってください。新しい電源プレートを取り付ける際は、正しい位置にしっかりと固定します。その後、底面のカバーを戻し、ネジをしっかりと締めます。この時、修理前の見積もり提供を受けることが可能ですので、気軽にご相談ください。作業が完了したら、再度電源を入れ、正常に動作するか確認します。問題がある場合は、電話不要、移動不要のサービスを利用することもできます。以上が、Thermomix TM31の電源プレート交換方法のステップです。正しい工具を使い、注意深く作業を行えば、誰でも簡単に交換可能です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。